最後なんですけど、実はですね、今日私高校の時の後輩が急遽来てくれまして、彼女なんですけど、まあ、子供さんに来てくれましてね、ありがとうございます。まあ、高校の後輩といっても、まあ、フォーク、その頃は軽音楽とかでなくてフォークギターだったかな、だったんですけど、まあ、こう私が出て何年後かに入学されているので年はかなり離れているんですけど、まあ高校を卒業して大学の時とかこうサークルをやっている時によく、みんな後輩たちが聞きに来てくれてましてね、その時にまあよく来てくれた方なんですけどね、その頃、2人でやってまして、まあよく風とかかぐや姫の曲を主にやってたんですけど、まあ、そのライブの時にいつもではないですね、よく最後に歌ってた曲を歌いたいと思います。覚えてくれてるかどうかわかんないですけど、あの歌はもう歌わないのですから、ね、曲を歌います。風という曲です。Thank you.
どうもありがとうございました。